霧隠れサイズ望月千代目、そこに高房の盟友冷泉高豊が加われば侮れぬ無人である。恐れるに足らんわ。東大王、生命がおる、油断はならぬ。さればじゃ、まずは生命お市の方の軍を倒すことが肝要じゃ。冷泉が変わる前になる限りその勢力を削いでおく。黒魔術に比べれば女子が多く付け入り隙は多い。そのようなことなら策とは呼べん。ガラセの側も同じことを考えておるだろう。ならばわしがガラシャの動きを封じてくれよ。何だと。いでよ。どうなるわ。お前たちに存在の意味があると言っていたな。わしにはその意味はわからぬが、意味があるなら始末しておいた方が良さそうだ。始末すまれ。返してもらいます。お前に何ができる。眼中腰、八宮八宮、御用腰、陰陽に証言し、外国に払いし、主人させるならば、君とも踊れ。ユロ、お前の霊力は百回戦の力で弱っておる。ガラス様には聞かなかった百回戦の霊力がことのほかお前には聞いたようだな。面白い。者のそばには生命がいる。それでもよいのか。はい、よくだろう。ならばこの者がお前の相手をしてくれよ。Oh, my God.
いつの方さん。私が欲しいものは手に入れ、私の首は渡せませぬが、その代わりにそのものをお返ししましょう。エロイネス。Yeah!
生命の体を扱ったらこれで五臓成功は終わりだ。さっきやっと骨を見損だったな。魔界水軍にはこの結界を打ち破ることができる。
五芒星軍は魔界を守る。この魔界の結果を破るのは冥界とつながる我ら黒魔術軍だけだ。渡辺の綱の居場所は黒き闇と決まった。綱貴様勝手にせえ。いずれですよ、こちらは魔界星軍、土方星軍の主力もない。綱一人が味方についてもどうにもならんのは。試してみるがよい。
欲しいか。ならば戦え。今宵は何人の邪魔も許さん。神楽坂、弁慶を冥界から呼び戻すとはなかなか面白いこと。どういうつもりだ。一度冥界の来たばかりの者を呼び戻すことにしても、お前たちはよくわかっているはずだ。それだけの価値があるということよ。アサギの育ての親、武蔵坊弁慶。アサギに何の期待をしているかわからぬが、わしにはとっておきの小壺じゃ。お前たちの先に乗ってやろう。